こんにちは。もし、日本の車が全部 EV になったら、電力不足になるのか、計算してみました。よく EV が普及すると、電力不足になるとか、原発再稼働しないととか言う人がいるけど、本当に不足するのか、するならどれくらい不足するのか計算してみました。まず、EV とその仲間たちの紹介。順番は、EV 走行ができる距離の順です。PHV は、ハイブリッドのバッテリーを大型にして、外部から充電できるようにしたものです。メリットは、普段は EV で走り、長距離の時にはハイブリッドとして長距離走行もできます。デメリットは、EV とハイブリッドの両方を積んでいるので、車内が狭く、構造も複雑になります。レンジエクステンダーは、EV をベースにして、発電機としてエンジンを積んだものです。PHV との違いは、エンジンはあくまで発電機で、実際にタイヤを動かすことはしません。一般的に、PHV より EV での走行距離が長くより EV らしい設計になっています。PHV と比べてやや構造がシンプルになります。EV はバッテリーとモーターのみで構成されます。この中で、一番構造がシンプルになります。日本で売られている車種としては、日産のリーフやテスラのモデル S、モデル X があります。日本では、どんなに大出力な EV でも自動車税は 1000cc 未満扱いで29,500円になります。今回は、この EV について見ていきます。まず、今回の前提条件として、日本の家庭にある乗用車が全部 EV になったと仮定します。また、全体について考えるので、個々の EV の使われ方などについては考慮しないものとします。計算に用いるパラメーターは、その辺のウェブサイトから探してきたものを使用します。まず車に関するデータから見ていきます。一般財団法人、自動車検査登録協会によれば、2018年5月末での日本の乗用車保有台数は6168万6459台です。日本人の1日あたりの平均走行距離は、国土交通省、自動車輸送統計調査に記載されている、普通車 38.62km、軽自動車 28.34km から 33.48km となります。EV の燃費にあたる、燃費は、JC08 モードと違い、実際の値とほぼ一致しているアメリカ EPA の値をもとに、5.4km/kWh とします。次は、電力です。東京電力ホールディングスによると、日本の電力会社10社の電力供給能力は2億954万キロワットです。これが、電力消費量がピークになる時の消費電力に相当します。一方、夜間は需要が落ち込むため、9200万キロワット程度になります。そして、1年間に発電される発電量は、9144億キロワットアワーです。ここで、EV の充電について説明します。EV の充電には、大きく分けて普通充電と急速充電があります。普通充電はコンセントから充電する方法で、家庭での充電や目的地充電、デスティネーションチャージ、などで使用されます。コンセントからは 3kW の充電ができるので、計算すると1時間あたり 18.6km 分の電力を充電できることになります。よく、充電に8時間かかるとか言いますが、別に8時間充電しなければ走れないわけではないので、そのような表現は不適切です。急速充電は、茶デモなどの専用充電器で最大 50kW で充電ができます。どれぐらいの速度で充電できるかは、充電器と車両の状態で変わります。現在普及している急速充電器で最も高出力のものは、テスラのスーパーチャージャーで 120kW で充電が行えます。テスラ専用ですが、2018年8月時点で世界1万箇所、日本では16箇所に設置されています。それでは、実際に計算してみましょう。まず、家庭の車が全部リーフになり、EV 普及率 100% になったとします。リーフ1台が1日に消費する電力は、33.48÷5.4で 6.2kWh になります。
よって、6000万台が1日に消費する電力量は、3.72 億 kWh になります。年間だと 1357.8 億 kWh です。もし、日本中の乗用車がリーフになったとすると、日本の電力消費量は、年間で 14.8% 増加することになります。では、この6000万台のリーフが充電するとどうなるでしょうか。6000万台のリーフは、日中走行して、家に戻った後、夜間に充電して翌朝の走行に備えます。充電に必要な電力量は1台あたり、6.2 kWh です。朝の出発までに充電が完了すればいいので、ブレーカーに優しく 6.2 時間かけてのんびりと充電します。充電中の消費電力は、1 kW です。家電製品に例えると、ドライヤー 1.5 台分くらいです。6000万台のリーフを充電するためには、日本全体で6000万 kW の電力を供給する必要があります。夜間に供給可能な電力は、1億1754万 kW で、必要な6000万 kW を賄うことができます。結論として、もし家庭の車が全部 EV になったとしても、夜間に自宅で普通充電するのであれば、電力不足の心配はありません。さらに、発電所の増設も不要です。むしろ、電力が余る夜間の需要が増加すると、発電所の設備稼働率が上がるので、電力会社にとっても嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。